石類もフライングキャッチしてますね。ほらほら、奇跡類のフライングキャッチ。カワセミが飛んできた。なんということでしょう。おっと、ここへ止まった。ここにダイサギがやってきました。結構カワセミとダイサギっていうのは近くにいるんですよね。ちょっと枝かぶりですが、まさか飛んでくるかな、こ